はい、こんばんは。参議院議員の音喜多駿です。4月の2日にこちら収録しているんですけども、今日はですね、ちょっとまた地方の政治の話題を取り上げたいと思います。静岡県の川勝知事がですね、また出現ということで、まあ、リニア問題等々も含めてですね、ちょっとこれはもう知事としていかがなものかというね、苦言というか、私も厳しい意見を述べさせていただきたいと思います。これ読売新聞の記事です。静岡川勝県知事、県庁職員は知性の高い方たち、採用職員に訓示、野菜売ったり、牛の世話したり、物を作ったりとかと違う、という見出しで、これもうちょっと衝撃的で私は、つって二度目しながらですね、この記事も読ませていただいて、そして実際に動画も流れてきたので動画も見ました。で、記事の内容です。静岡県庁で1日、新規採用職員向けの訓示が行われ、川勝知事は、県庁はシンクタンクだ。毎日毎日、野菜を売ったり、牛の世話をしたり、物を作ったりとかと違い、基本的に皆様方は、頭脳、知性の高い方たち、それを磨く必要がある、などと述べた。特定の職業を比較するような発言で、再び物議を醸しそうだ、ということで。いや、物議を醸すっていうもんじゃないですよね。これ結構ストレートな差別発言で、皆様方は頭脳、知性の頭脳労働をして、知性の高い方たち、知性が高いんだと。野菜を売ったり、牛の世話をしたり、物を作ったりする人はそうじゃないんだ、って言ってるわけですから、こんなストレートに、職業差別する人、なかなか私は現代ではいないというふうに思いますし、大問題だと思いますね。当たり前ですけど、物売ったりとかですね、牛の世話をしたりとかですね、作ったり野菜作ったり売ったりとか、知性使いますよね。当たり前ですよ。知性使ってやってます。物作りだってそうですよ。で、その方々と、公務員とか偉いんだと。もうここにいる人たちはエリートだっていうことを言ったわけですから。でも川勝知事というのはですね、なんかあそこには米しかないとか文化が低いとか、とにかくいろんな失言をこれまでしてきたと。まあにもかかわらずですね、これまでちょっと長期政権を築いてしまっていて、私は川勝さんっていうのはあまり政治信条違うんで支持したことないんですけども、まあこの失言が多い。しかも多いだけじゃなくて、私も別に再チャレンジは大事だと思うし、私もいろんな失敗してきましたから、発言で炎上することもあるし、まあいろんなもの出してしまったりとかですね、そういうのもありましたから、ただ別に即座にそれで、何かもう政治的責任だとか知事不適格だというつもりはありませんけども、ここまでね、しかももう明らかな差別発言、人権侵害発言をここまで繰り返すようだとさすがに疑問も残りますし、もう改善しないというふうに思いますしね。で、プラスやっぱりこのリニアの問題、もうついにね、先般もニュース流れまして、リニアが2027年までには開通ができないということをね、もう JR が発表して、もうついにですね、もう無理だって言っちゃったわけですよ。これもう日本の損失ですよね。この静岡の区間が開通できないのを、まあ、最大の理由としてですね、もうリニアがなかなか、まあ、こう、リニアを開通することができない。リニアを走らせることができない。もう日本の技術にとっても、社会にとっても本当にマイナスで。で、これ止めてるのはもうはっきり言って静岡県知事です。これ川勝知事ですよ。で、彼らはリニアに反対したことないとか言いながら、いやでもこれがこうでとか、いろんな条件をつけてですね。結局リニアを工事を着工させようとしないできた。工事着工を防いできた。俺も日本全体が損失を伴っているという点で、やはり私はこれ静岡の川勝知事というのはもうちょっと政治家として対極感がない方だなっていう正直思っておりましたし、で、これはまあ、もちろん静岡県民がね、選んでいるわけですけども、ただ、先の、県議会では不信任案が提出されまして、給与カットするとかいうのは実際しなかったんですよね。発言を翻して公約を守らなかったということで、不信任案が提出されたんですけども、一票され、否決をされて、まあ、今日の事態に至ってます。これ私は議会がもう一度やはり役割を果たすときじゃないかなというふうに思います。このリニアの件もそうですし、この失言が続いていることについてもですね、しかも何度もこれ注意してるわけですから、にもかかわらずこれ再発してるというところで、でこの一票され、否決されたときもですね、これ最後国民民主党の新人の若い議員さんが、反対票を投じて不信任案が否決されたわけですけども、一票を投じた議員さん今議員辞職されてね、無免許運転が発覚して議員辞職されてるので、今議会のパワーバランスも変わってきてますし、これだけ何度も不祥事不適切発言をする方についてはね、やっぱ県民の方もね、いや議会しっかりしてくれよと、今こそ仕事する時じゃないのって思ってる方非常に多いと思いますんで、まあここはちょっと残念な静岡県政には維新は議席がないので、こういう外部からの意見しか言えないんですけども、私はやっぱ今回の、この発言についてはね、動画も見ましたけども、やっぱかなり問題が大きいと思いますし、このリニアの問題等々を含めてね、一回やっぱりこう、真を問う必要があるんじゃないかというふうに思いますから、まあ、これはぜひ議会の方はですね、そういった、対処交渉からですね、ご判断をしていただければ良いのではないかなというふうに思います。まあ、いずれに対しましてもですね、本当このリニアの問題は国政マターなんでね、ただこの国政ではもう JR、民間企業では話が整っているところが、地方自治体の一人の県知事の意見で覆されるというこの仕組みについてはね、まあもちろん私たちも地方分権政党で、地方の意見は大事だと思ってますけども、ただやっぱりこの、
一地域だけ完結しないことが、一地域だけが反対するとできなくなってしまうっていうのは、これちょっと歪な構成についてはね、何かしらの、手立てを考えないと、これちょっと悪しき前例に今なりつつあるので、まあ本当にね、地方と国の、国と地方のバランス、中央と地方の権限配分って難しいところなんですけども、やっぱこの国って広域自治体で広域調整してるものについて、一地方自治体拒否権のようなものを持ってしまうということについては、何らかの是正が必要だと思います。ここはしっかりちょっと国政の国会議員としてもしっかりと検討していってですね、何らかのアンサーを出したいというふうに思っておりますので、ぜひ今後もご注目いただいて、この YouTube チャンネルにもチャンネル登録や高評価コメントでの応援をよろしくお願い申し上げまして、今日の Vlog とさせていただきたいと思います。それではまた次回、さよなら。